浦戸諸島です。その中でも桂島、野々島、蕪沢島、幸島の4島には人が住んでおり、民宿や海水浴場などがあります。春は幸島の菜の花畑、野々島の椿のトンネル、夏は野々島のラベンダー畑と四季折々の顔を見せてくれます。この浦戸諸島はご覧の通り陸続きのように見えますが、実際の島の数は大小合わせますと90余りの島々が点在いたしております。また東日本大震災の時、この島々が自然の防波堤となりました。Please look at your left.